ご視聴ありがとうございます。今回はコウキのおすすめベスト3選、今回はちゃんとお花を紹介してくれるみたいで、皆さんぜひ最後まで見てください。その後にこの後ろに映ってますポインセチアの紹介も少しだけしたいと思います。ぜひ最後まで見てください。ご視聴ありがとうございます。開花園のコウキです。お久しぶりです。お久しぶりです。今回は何を紹介してくれますか？今回はちゃんと花苗を持ってきました。ちゃんとした花苗3つ持ってきました。花苗3つ3つ持ってきました。コウキのおすすめ、おすすめです。今回こそおすすめ花苗、おすすめ花苗です。はい、はい、この前はねちょっとカラーリーフだったからね。そうですね、カラーリーフとかちょっと樹木系やったんで、うん、今回はちゃんと花苗の方、はい、はい、用意しました。お願いします、はい、第3位からいきます。はい、はい、第3位は、第3位はバコパです。バコパ、はい、バコパのバラ咲きのやつですね。かわいい、めっちゃこれめっちゃかわいいですよね。これバラ咲きバコパスコーピア、はい、多分そのままバラに似てるような咲き方するからバラ咲きなのかなって思う、うん、はい、かわいい、ありがとうございます。お花がかわいいですよね。これ本当にで、おすすめポイントはやっぱ今回の第3戦は、うん、3戦、はい、第3戦、はい、3戦は冬にもちょっと強い、うん、福井の冬でもいけそうな、戦えそうな花苗を選んだんで、じゃあ今から植えても大丈夫な3選。そうですね、バコパは大丈夫ですよ。はい、はい、でもマイナス1度とかやったような気がします。耐えれるの、耐えれる、体感温度、はい、うん、体感性が、はい、はい、なんで、これは上に伸びる系ですか？そうですね、上にこう伸びていきますね。なんかもう上に行きそうな感じやもん、はい、もうそうですね、上にぐわーって伸びていきます。これは育ててないです。ないんだ。ないんですよ。ないんですけど、うん、今回僕市場仕入れ行った時に、うん、めっちゃ可愛いって、うん、一目惚れしちゃった。一目惚れして植えようって思ったやつですね。植えようって植えようってなったんですけど、まだ植えてないという、はい、はい、これからってことですね。これから植えていきます僕も、はいはいはい、続いて、はい、続いて、はい、では次第2位、はい、第2位は金魚草です。金魚草です。へえ、なんで？形がもうちょっと金魚に似ててめっちゃ可愛いですよね。この金魚っぽいから金魚草。そうですね、へえ、可愛い。金魚が泳いでるみたいです。めっちゃ可愛いですねこれ。なんで2位なの？いや、これも冬に強くて、うん、で自分も植えてるんですよこれ、うん、いや、まあこの色がめっちゃ目立つっすねこれ金魚草、ちょっと背丈も高いし、うん、いろんな色あるよね。いろんな色あります。赤もピンクもで、これちょっと白なんですけど、うん、黄色もあれば、うん、いろんな色あります、うん、でもなんか花が終わるともう勝手にポロって、今ちょっと落ちちゃったんですけど、こんな感じで落ちてくんですよお花、ポロって落ちてくんで、うん、これがまあ全部ポロポロって落ちてきたら、この普通に根元ら辺でカットしてもらって、はいはい、切り戻しですね、はい、してもらえれば大丈夫かなって思います。宿根草ですか？これ金魚草は多年草です。じゃあ春も楽しめる？春まで楽しめる？あ、春も楽しめます、はい、普通に多分出てきてくれると思います。はい、はい、まだ分かんないんですけど。植えたばっかですか？植えたばっかなんで、はい、春にならないと分かんないです。皆さんもぜひ植えてみてください。はい、では、はい、第1位をお願いします。第 1、はい、第1位はビデンスです。ビデンス、はい、ビデンスです。ビデンス、なんか可愛いです。これ本当に可愛いね。はい、おすすめポイント教えてください。おすすめポイントはもうこのビデンス自体の繁殖力がもうめちゃくちゃ強いところですかね。めっちゃ広がるってこと？めっちゃ広がるっす、本当に。横に？横にっすね。でも縦にもこうやって花はこう伸びてきますよ、うん、結構伸びる時もあるっすね。20センチ
ここから20センチから、長いやつだと本当に120センチ、120センチ、1メーター20センチぐらいまでいくと思います、ね。はい、めっちゃ伸びるやん。はい、まあ、この品種は多分そこまでいかないと思うんですけど、うん、そんな感じですね。でも色が本当に映えるっす。映えてるね。映えます、本当に。これ今もめっちゃその黄色映えてるね。映えてるでしょ、うん、本当に。これ花壇植えでも寄せ植えでも大丈夫です。はい、はい、あとちょっと夏あんまり湿気を嫌うんで、あんまりその梅雨とかも苦手なんで、うん、水やりとかも結構乾かし気味でも大丈夫なお花です。はい、もうどっちかっていうともう雑草に近い感じなんで、そのじゃあめちゃくちゃ強いってこと。めっちゃ強いです、本当に、うん、本当におすすめです。はい、はい、第1位です。第1位、はい、第1位です。じゃあ今の3つをもう1回見せてください。はい、これはい、この3つですね。かわいい。かわいいですよね、本当に、うん、今回はちゃんとお花だったね。今回はちゃんとお花今回はちゃんとお花です。後期おすすめのベスト3選です。3選です。皆様もぜひ育ててみてください、はい、バコパはもう本当にまだ植えてないんですけど、うん、もう絶対に植えるって決めたお花です。これは本当にかわいすぎる。かわいいもんね。これは本当にかわいすぎる。バラ咲き屋でかわいい、ね。はい、なおさらちょっとかわいいです。いっぱい咲いてるし、はい、後ろにポインセチアが見えてますの で、 そうです、ね、ちょっと紹介していただけますか。これ一番僕市場行った時にびっくりしたんですけど、うん、もうポインセチアの嵐もうトラックに積むもの全部またポインセチア、またポインセチアって感じで、もうすっごい、もうすっごい量あるよ。台車何台分積んであるってぐらいポインセチアとプリンセチアやったっすね。はい、めっちゃ可愛いね。僕やっぱりまだ入ってきて初めてのポインセチア、あ、初めてのポインセチアね。初めましてなんで、うん、一回この間も入ってきてるんですけど、うん、それがもう初めましてなんで、すっごいなんか可愛いですね、これ。可愛いね。こんなの。で、ピンクもあるよ。あ、ピンクもある。これがプリンセチアですね。プリンセチア？ちょっとポインセチアの、ちょっと改良品種。へ、うん、で、なんか、こういう、ピンクとか白の発色してるやつは、うん、まあ、基本的にプリンセチア、かわいい、だけで、めっちゃかわいいですよね。かわいい、かわいいです。この頬の色、これ頬なんですけど、うん、あ、こっちがお花ですよ。ポインセチアもプリンセチアもこれがお花で、こっちがお花に見える。あ、そうですよね。これが頬ってやつです。頬って何？アンスリウムとか、アンスリウムもなんか、うん、こんななってて中にうわーんってなってるあれが花、でこれが頬、頬、それでほーってほーってそんな感じですね。かわいいね。そうなんですよ。あれかわいい。どれですか？あ、これもめっちゃかわいいですね。これなんかもうクリスマスツリーっぽくなんかもううちにポンって置けそうですね。うん、めっちゃかわいい。はい、ポインセチアもプリンセチアも一応ちょっと寒さには弱いんで、うん、暖かい場所に、暖かい場所に、はい、はい、置いてあげれば。前も、はい、すぐ売り切れたもんね。一瞬で売り切れましたね。んー、で、またこの量ボカーン入ってきて、うん、びっくりびっくり、本当にもうでも早めに来た方がいいってこと。これはもうそうですね、本当に早い者勝ちになっちゃいますね。はい、はい、ぜひみんな買いに来てください。本当に、はい、めっちゃ可愛いんで。皆様来てください。はい、もうギフトとかにももうおすすめですね。今からお歳暮とか、うん、あ、いいね。ギフトにめちゃくちゃおすすめです。めちゃくちゃいいね。はい、可愛い、マジで。めっちゃ可愛いですね。すごい、いろんな種類ある。いろんな種類もあれば、なんかもうすごいですね。もうここまでもうポインセチアコーナーみたいな。すごいね。これすごいっすよ、本当に。真っ赤か、お店の中マジで本当に真っ赤か。入った瞬間すごいね。すごいっすよ、これ本当にたくさんあるんで、ぜひ来てください。はい、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。終わりでよろしいでしょうか。あ、終わりで、はい、はい、紹介は終わりです。はい、はい、ありがとうございました。はい、チャンネル登録と
高評価の方もよろしくお願いします。お願いします、はい、コメントなどもお待ちしております。お待ちしております。ありがとうございます、はい、ありがとうございます。最後までご視聴ありがとうございます。植物家族ではいろいろな植物を販売しております。厳選して自信のある植物をたくさんの方にお届けしたいと思っております。社長自ら一つ一つ植え替えして土にもかなりこだわっています。ぜひ緑やお花のある生活を楽しんでください。